はい、クルチャ、今日も4回シリーズ第2弾ということで、リベ大両学長がおすすめする書籍1億円貯める方法、お金持ち1371人に聞いてみましたということですね。聞きましたという著作の中にある億万長者が考える成功要因30の、今日は20位から11位を紹介していきます。これは何で紹介しているのかとか、紹介する意義とかっていうことに関してっていうのは第1回目の方でご紹介をしていますので、ぜひ、そちらをご覧いただけたらと思います。で、第1回がランキング紹介以外のところでのパートもちょっと長くなってしまいましたので、今日はスッと入っていこうというふうに思います。前回パートはですね、またリンク貼っとこうかなというふうに思いますので、ご覧いただけたらと思います。では早速ランキング入っていきます。はい、今日はですね、すいません、ちょうど今ですね、横で餃子を焼いてますんで、もしかしたらパチパチという音が聞こえるかもしれないですけど、別にそこに対して耳を澄まさないで僕に集中していただけたらと思います。はい、じゃあ今日はまず20位からいきます。20位、肉体的に健康である。これ両学長も筋トレ大事だって言ってますよね。漫画シリーズなんかに両学長が出てきた時に、ここもうバッキバキじゃないですか。あんな体羨ましいななんていうふうにはあるんですけど、やっぱりお金があったとしても不健康だったら幸福度っていうのは下がるんですよね。で、まあ、医者が勧める、科学者が勧める、最低限の運動量っていうのは、まあ、1週間に2時間程度の、まあ、ウォーキングとか、体を動かす、まあ、筋トレ、まあ、自重トレーニングでも腕立てとか腹筋とか背筋とかスクワットとかでもいいのでやると非常にいいでしょうというところです。まあ、1日にまとめて2時間とかじゃなくて、まあ、15分20分区切ってとか30分区切ってとかっていう方法でも OK です。ついでに太陽を浴びると夜の眠りは余計より余計に良くなります。はい、続いて18位は人一倍。成功する人っていうのは、人から見たらすっげえあの人努力してんなっていう風に見られることがあるんですけど、本人にとっては単なる日課なんですよね。当たり前にしているんですよ。だから頑張ることを見つけるっていうことではなくて、どちらかというと頑張らなくても続けられることっていうのを、見つけていくっていうのが大事です。それが結果的に人から見たらすごく精力的な、精力的なんだなっていう風に見えたら万事 OK みたいな感じですよね。だって一郎が素振り1000本やってても、僕たちからしたらすげえと思うんですけど、一郎だって1000回バッこうスイングしてても全然本人って空だったり頑張ってるっていうつもりないはずですよね。プロスポーツ選手なんかそうですね。シューティング500本とか、シュート500回1個サッカーだったら蹴るとかですね、はい、水泳なんかは1キロ毎日泳ぐとか、そういうのって本人たちからして努力なんて当たり前の話ですから、我々もそういうのを見つけるのが大事なんじゃないかなという、まあ、ここの精力的っていう意味は個人的には思いました。はい、あ、そっか。で、続いてもう1回18位です。これ同一18位がもう1回ありました。はい、で18位は、高収益の見込める市場の隙間を見つけるということで、僕も高収益かどうかっていうと微妙だったんですけど、大学生の時に親父がキャンピングカーを持っていたんで、キャンピングで合宿形式のコーチングとのこうスクールみたいなの、スクールっていうのかな、まあ、合宿コーチングみたいなのをやりたいなと思ったんですけど、まあ、保険の関係上、当時27歳か8歳未満の子が運転するのダメっていう保険があったんで、なんとかしてくれって言ったんですけど、学生の間に1人で行かせるのはさすがに難しいということで罰になってしまったんですけどね。はい、まあ、そんなこともあったりして、まあ、なんでそれをやったかっていうと、キャンピングカーとかけるコーチングって時に出てこなかったですよ、当時は。今は調べたらどうなのかわからないんですけどね。はい、そんな風にこう新ビジネスのアイデアを考えてみたりとかっていうのは非常に大事かなというふうに思います。ちなみにパソコンで新ビジネス〇〇とかでいろいろ検索したら、2018年度、19年度、20年度とかっていうので、それぞれその大学とかあらゆるコミュニティで発表された新ビジネスモデルのなんとかかんとかっていうのはいろいろこう見当たりますんで、それをヒントに皆さん自身がこれだったらもうちょっと自分なりにこう改善してできるかなっていうものを見つけて、ぜひチャレンジしてみていただけるといいかなというふうに思います。僕はちょっと今なかなか見当たらなくて、ちょっとまだまだ勉強不足だなと思うので見つけてやっていきたいと思います。はい、で続いて17位は、自分の事業に投資する。まずは自己投資からですよね。本を読むとか、資格の勉強をして資格を取るとか、まあ、旅行に出かけるとかですね、いろんなことがあると思います。で、知識とか経験とかっていうのを積むことによって、やりたいこととかやるべきことにお金を使うことで、皆さん自身のできる幅、考えられる幅の可能性を広げるというためにも、自分の事業に投資するっていうのは大事なんじゃないかなというふうに思います。これは必ずしもその経営者の方とかが自分がやっている経営の内容に仕事に関して投資をするっていうものではなくて、まあ、自己
己投資っていう意味で捉えるといいのではないかなと思います。特にサラリーマンとか学生の方に関してはですね。はい、で続いて15位、これはまた同率です。はい、人から尊敬される、ごめんなさい、人から尊敬されたいという欲求を持つということです。これ下心でいいと思うんですよ。男だったら女の子からキャーキャー言われたいとか、そういうレベルでいいと思うんですよ。後輩からすごいっすね、何々さんって言われたいとか、そのための行動ってなんか結構原動力になりません？やる気マックスになって、簡単に言うと好きな子に振り向いてもらいたいから一生懸命頑張る。女の子だったらバレンタインの時に手作りチョコを、作るとか、男だったら部活でかっこいいシーンを見せるとか、得点するシーンとか、あの走り込むシーンとかを見せて、あ、好きな子に振り向いてもらいたいとか、そういうものだと思うんですよ。やっぱり人から何かこう尊敬の眼差しとか、かっこいいとか可愛いとか、いろんな風にこう褒められるために頑張るっていうのは結構行動力につながると思うんですよね。はい、そういうことだと思いますんで、皆さんが人からなんかすごいですねとか、頑張ってますねとか、偉いですねとか、あ、めちゃめちゃ素晴らしいですねって言われる場所はどこですかっていう話です。それを探してぜひそこで頑張ってみていただけるといいかなと思います。まあ、こういうのもコーチングで非常にあの大事な要素になってくるので、ぜひ試してみてください。で続いて、もう一つの、15位ですね、は良き指導者がいる。これいわゆるメンターと呼ばれるやつですね。一人じゃなくて、まあ、複数のメンターを持つといいですよっていうことを、本田健さんですね、あのユダヤ人大富豪の教えですごい、有名な本田健さんという方が書かれているんですけど、例えば一人のメンター、一人のあなたにとっての指導者っていうのを選ぶと、ある部分では長けているけど、ある部分は残念な人っていうのが結構パターンとしてあるみたいなんですよ。だから仕事だったらこの人、お金だったらこの人、人間関係だったらこの人、お金だったらこの人みたいな感じで、複数の自分が極めたい分野のそれぞれで成功しているメンターっていうのを一人ずつ持つと非常にいいですよっていうことなんですよね。はい、僕だったらコーチングに関して言うと、一人メンターがあの、まあ、N さんという方がいたりとかですね、その人にいろいろ教わったりとかっていうのをしたりしています。だからそれ以外のですね、メンターがなかなかこう自分の行動力があまりなくてですね、見つけられてないというところも反省点なんですけど、まあ、僕自身の語りはどうでもいいです。皆さんにとってどうかっていうところですので、ぜひ参考にしてみていただけたらと思います。続いて、13位も同率で2つあります。まず1つ目の13位が、妥当な収益が見込めるのであれば金銭的なリスクを犯すということですね。あの株はまさにそうですよね。今はその投資タイミング的にいいなって思う株も非常にありますし、なぜかというとグッと下がっているからですよね。はい、将来的に長期的な目線を見据えて今お金を使ってあの株を持つということは非常に大事だったりするかと思います。はい、それからまあ経営とかも生産性を上げるために、あの例えば、システム的なところを導入したり、 IT 関係のものを導入したりとかっていうので、コストを削減することによってリスクを高められるっていうのであれば、最初の初期投資の100万200万っていうのは非常に重要になってくると思うんですよね。そこを渋ったがゆえにずっと横ばいか下がってしまったっていうんだったら、最初100万200万でガクッとスタート地は下がったかもしれないけど、3年後5年後とかに500万1000万1億とかっていったら、そこの時の100万円とか200万円っていう行動っていうのは非常に大事ですよねっていう話になります。はい、皆さんが今犯せるリスクってのは一体何でしょう。当然成功を見込んでの話です。続いてもう一つの13位っていうのが、最終的には自分で判断すると。これ別の動画で僕も話してるんですけど、コントロール力っていうのを持つと人は幸福度がアップしていきます。逆にコントロール力を失っていくと死にたくなったりとか不幸になっていったりっていう傾向が非常に高まってしまいますんで、あのそこはぜひ注意していただけたらというふうに思います。で経験を積めば、いろんな判断っていうのは多分いっぱい皆さんされる中で失敗も経験されてると思うんですよ。ところが経験を積んでいったら、これが正解だな、あれが正解だな、それが正解だなっていうふうにいろいろこう行動をしながら自信にもつながっていくと思いますんで、たくさんの選択肢がある中で全部自分で決めていくっていう癖を身につけていくと非常にいいかと思います。そして今日最後、12位、なぜ12位が最後かというと、次のパートで紹介する10位が同率だからなんです。はい、ということで今日はこれが最後です。12位、人が身に…最後で噛むことないですよね、本当に。もう一回いきます。12位、人が見逃しているビジネスチャンスを見つけるということです。はい、マネーの虎なんかって、今令和の虎ってね、岩井社長がやられているものがありますけど、マネーの虎は昔のものも YouTube で上がってた時期があって、まあ、今はほとんどが消えてしまったりしてるんですけども、一部残ってる中でイートインスペースっていうのをこう店内に設けるっていう発想をした理論武装をした男が現れたみたいなこう回で紹介されてたんですけど、今それってコンビニとかで当たり前になってるじゃないですか。ところが当時その2001年くらいの頃っていうのは、それは採算が合わないし流行らないということでノーマネーになってしまったケースがあるんですよ。ところが今2020年現在、
今当たり前になって、まあ、今ちょっとコロナですから入りにくいとかお断りしてる、コンビニとかもあったりはしますけど、でも結局それが重要だなということに目をつけたコンビニチェーンストアっていうのはもうそこを設けて、やっぱりそこで、食べるたびに余分な買い物をしてもらったりとかで売り上げを伸ばしているとかっていうコンビニさんもあったりしますよね。もしとか、あるいはそういうスペースがあるからちょっと入りやすいなっていうことでフラッと入ってくれる、集客率アップとかっていうところにもつながっていますから、なってたらいいんですかね。投資は、まあ、当然そうじゃ罰になりましたけど、結果的にその人っていうのはこれは流行るだろうというふうに目をつけたところにやっぱりチャンスを持っていこうとしたっていう行動力は非常に素晴らしいなというふうに個人的には思います。はい、まあ、それを罰になったところっていうのは多分誰かが見てたのをこれ当たるんちゃうかって言って自らその虎からお金もらうんじゃなくて自らの資金で投資したっていうのはあるかと思うんですけどね。はい、ですからどこにビジネスチャンスがあるかっていうのを常に目をつけておいて、誰かが外したとか誰かがこれまだ手をつけていないなっていうところに、ビジネスチャンスを持っていくためにリスクを犯すっていうのは非常に大事なことではないかなというふうに思います。はい、ということで、本日は20位から12位までをご紹介していきました。またですね、次回の動画で10位からいよいよ1位までを紹介して、パート3、突入していきたいというふうに思います。ということで本日も最後まで動画をご視聴いただきましてありがとうございました。また次回お会いいたしましょう。さよなら、バイバイ。本日も動画を最後までご視聴いただきましてありがとうございました。この動画が面白かったな、役に立ったなという方はですね、ぜひグッドボタンと、それから下のチャンネル登録ボタンもお願いします。それから皆さんの強みを引き出したりとか、あるいは伸ばしていく、そんなですねコーチングもやっています。興味のある方、セッションを受けてみたいという方はコメント欄もしくは Twitter の DM からお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。お疲れ様でした。さよなら、バイバイ。